こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法は居住祈願法要にご臨席になりました。ダライラマ法はアイルランド新大統領を祝福されました。ベンバチン主席大臣はプラハでチベット本土の人権状況を強調しました。ドマギャリ主席大臣代理はチベット支援団体代表団と会談しました。第16回チベット居住地担当官行政会議がダラムサラで開幕しました。現人権官代表はブリュッセルの欧州議会で開催された対中政策に関する列国議会同盟による第5回年次サミットで演説しました。キネチュキ代表はチベット支援強化のため、欧州で一連の会談を実施しました。今週火曜日、ダライラマ法は全文化学生連合とムンユル青年団の信者たちから捧げられた教授祈願法要にご臨席になりました。法はノブリンカからインドへのご自身の旅の話を語り、ムンタワンの人々からの教授祈願への感謝を述べられました。人類嘅艱難難嘅，但難不清所以呀，我看到了的，還是各路切推啊人啥。아네, 다 로컬 레벨에 소대부 샤도 자상원야 전에게 제 담배 샴대 주요당 아니 산지게 쳐了台湾생에게 메솔이야 생원야 전에게 저기 처리 님들이 제셔로 대표하시 그래서 고급 야옥사 예배소로도また、観音菩薩、文殊菩薩、ターラ菩薩の真言の空伝も授けられました。さらに、全文化学生連合からダライラマ法への感謝の意を込めた感謝のマンダラが捧げられました。ダライラマ法は新たにアイルランドの大統領に就任したキャサリン・コノリシーに祝意を表す書簡を送られました。書簡の中で法はコノリシーの長年にわたる公職への貢献を評賛するとともに、アイルランドが再び女性を大統領に選出したことを祝福し、女性指導者が増えれば、世界はより思いやりに満ち、平和になるだろうと述べられました。今週水曜日、中央チベット政権のベンバチン主席大臣は、チェコ共和国のペトロ・パベル大統領の取材により、プラハ城で開催された IRFBA として知られる国際宗教または信教の自由同盟の5周年記念式典で演説を行いました。主席大臣はダライラマ法14世の模範的なリーダーシップを強調するとともに、中国の統治下にあるチベットにおける信教の自由と人権の厳しい制限に警鐘を鳴らしました。また IRFBA 議長であり、ホロコースト問題宗教間対話、信教の自由担当特使を務めるロベルト・レハク氏に対し、ダライラマ法からの書簡を正式に手渡しました。火曜日には法の90歳誕生日、チベット文化、そして元大統領の故バツラフ・ハーベル氏の89歳誕生日を祝う盛大なイベントに出席し、ハーベル元大統領とダライラマ法が世界に残した遺産を守り続ける重要性、そして法が説かれてきた愛、思いやり、自由、尊厳、民主主義という人間の価値の大切さを強調しました。同イベントではダライラマとハーベル、真実と愛のための戦士たち、困難な現代世界へのインスピレーションとなる特別な友情の物語の公式出版発表も行われました。出席者には、ケンジン・クンデリン・タクサリンポチェ、テルトゥクリンポチェ、ボメチベット議会議員のトゥテンワンチン氏、チベット事務所ジュネーブのティネチュキ代表らが名を連ねました。公安省の大臣であり、首席大臣代理を務めるドマギャリ氏は、ダラムサラでチベット支援グループの代表団と会談しました。首席大臣代理は、シマ・ジャグラマンチやバラ・チベットさんをはじめとするインドの友人や団体が示してきた揺るぎない支援に感謝の意を表し、インドとチベットの人々の間にある深い精神的、文化的つながりを改めて強調しました。代表団はチベット問題への引き続き連帯を表明し、国境地域の課題、安全保障協力、そしてインドのヒマラヤ地域と亡命チベット人との
文化交流に関する諸問題について意見交換を行いました。代表団は、バーラッチベツさんの代表のインドバルシン・コリー氏が率い、他の著名な代表者数名も参加しました。今週火曜日第16回チベット定住地担当官行政会議が開幕し、内閣事務局長のサギャル・チョイキャ・ドラニャ氏及び超チベット政権各省の事務局長が出席しました。会議では最初の2日間でチベット定住地の行政問題について議論され、その後農業の改善、協同組合の強化、チベット定住者の福祉向上に向けた協力体制の強化などをテーマにしたセッションが続きました。開会式では内務省の大臣でもあるペンパチン主席大臣からのビデオメッセージも上映されました。内務省のバンデンデンル事務局長は来賓を歓迎し、この会議が新任の事務官たちに業務の理解を深める機会となるとともに、経験豊かな職員にとっても業務の向上を促す場であると述べました。セギャル・チョギャ・ドラニャ事務局長は主賓として出席し、このような会議の重要性を強調するとともに、ダレイラマ法の相変わらぬご指導を改めて強調しました。また、地域社会が直面している差し迫った課題にも言及し、居住地担当官たちに対し、チベット語とチベット文化の促進と保存に努めるよう呼びかけました。この会議は11月11日から14日までの日程で開催されており、インドとブータンから35名のチベット居住地担当官のほか、農業普及員やチベット協同組合の代表者が参加しています。서그 망고네 베베 리슈로 토나 싸워 지도와 사딩 아주 베베 리슈 저불린 가로 몸이야 싫으셔 아주 베베스럽디 꼭부르디 리치 싸가지는 제야 뭐다 아주 리슈 땡서 요래 저서 어떻고 아주 메도 망고를 따고 겹쳐 때리 다 저도 중주 아주 별 진짜 리슈 땡서 예도버디 아주 따고 야고 싶어 다 내도 내주로 도스테나 야나나라 그 쳐더 리슈디 야나나라 겹쳐보시 요약이 소도 나즈 리슈디 타네 지금 점불링이 딩딩이 셔열에 자투야 저선 세리고 뭐고 마토가 용기 저선 나의 지금 세리를 믹스에 장요 말이지 이네 낭베 로단디 타네 기유를 여기디 체직이 털리 판도 쉬우지도 チベット事務所ブリュッセルの隣人権官代表は IPEC として知られる対中政策に関する米国議会同盟においてアイデンティティの抹消、チベット人迫害の現代的証拠と題する演説を行いました。現官代表はチベット工芸の地政学的、環境的な重要性、ダレイルモ法14世の転生制度、中道政策、そして信仰を政治的支配の集団として利用しようとする中国共産党の戦略に対抗するための取り組みとして、2020年チベット政策支援法及び2024年チベット中国紛争解決促進法をはじめとする米国の立法措置について強調しました。これらは信仰を政治支配の武器にしようとする中国共産党の計算された動きに対抗する一方であることを指摘しました。また、対中政策に関する列国議会同盟は、中華人民共和国がもたらす多くの課題に対し共通の対応策を見出すため、6大陸29カ国以上から60名を超える議員を結集させ、2025年11月7日から8日にかけてブリュッセルの欧州議会にて第5回年次サミットを開催しました。チベット事務所ジュネーブのティネチュキ代表は国連人権擁護担当官のプンズクトビエ氏とともにチベットの人権擁護強化を目的としてヨーロッパ各国を訪問しました。スロバキア共和国ではティネチュキ代表はアンドレイ・キスカル元大統領、マリア前司法大臣、オンジェ国会議員と会談し、チベット内部の人権状況、ダレイラマ法の転生制度、そして世界的なチベット支援活動について意見を交わしました。また、スロバキアのメディア関係者と交流し、城博物館やチベット仏教センターを訪問しました。11月7日には、オーストリアのウィーンで一連の会談を行い、外国要人、ビータコーディネーターとそのメンバー、さらにウィーンチベット終末学校の講師、保護者、生徒らと面会しました。
11月11日にはティニチュキ代表はプラハ訪問に関連してアングロアメリカン大学で講演を行い、チベットの地政学的重要性、ダライラマ法の転生制度、中道政策、中国によるチベットでの急速なインフラ拡張について説明しました。その日の夕方、ティニチュキ代表と国連人権擁護担当官のプンソクトフゲシは、弁護士主席大臣に同行して、書籍出版記念イベントに出席しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。